はい。神社鳥居がある。でここが入り口やったか。なあ。おお。滝山神社の。うん。滝山神社だから。滝山神社。ああ、竹や。そう、筑波の竹。じゃあどうかな。竹、うん、あっこやってほら今。竹山、うん。こっから見る。そうそう、ストップストップ。こんよ。うん。こう見て。竹山神社上にまだ文字がほら。うがいだったんだな。うん、弁当が書いてるな。うん。なんとかじ、書いてるな。神社、みたいな。社会の社会って聞いてる。ほんとに。こっからちーっと。おう。ちーっと引っかな、こっから見りゃ。こっから見りゃ引っかけ。あ、こっから見りゃ引っかせんけ。もう、行ってみようかな、まあ。こっちやろな。まあ、いた。まあ、買い物だけよっかな、引っかど。おー、引っかかった。前行こうかいじゃまや。どこだろうか。1時間ばかりの登りしかせんのか。雨降ってきたから。じゃあ、じゃあに考えみりゃ、1時間もあるとか。1時間で行くのあれチケットだ。買い物だけが、どこだけ3時間ばかりだっけ。あー、かかったね。これかかったかかった。まあ、竹もやったでな。あー、あいけ鳥居が見えきた。あー、鳥居が見えきた。あ、ここは登山道やろ、だから。あ、ここから。登山道か。いや、こばずいね。そばに来るやくよ、こばずい。もう、そけ神社があったちょうか。竹山神社がそけ。あ、いや、どげん似ていいかな、そんな方じゃねえでやな。うん。どこ？あ、駐車場もあるわ、ほら。お、ほんとや。駐車場。駐車場やったか、中山道。まずいや、ごめんな。もう一気そこやったどんね。おーい、じゃあ聞こえるぐらいやや。あー、若干もこっからもラメは聞こえるかも、上でな。うん、ここはどうだからな、登山道は。早め聞いたから、この船。もう早め来た。今あっちから見ばっかやな。そうそう。国の方から。裏に回ってきたわけやったから。あ、ソテツの自生地やった、ほら。ソテツ自生地。この辺一帯にあるソテツは、自生しているものです。あ、自由にお取りくださいじゃなわけ。自生しているソテツの他の植物は世界に、くぞく約100種類ありますが、ほとんどは熱帯または亜熱帯に、生育しています。そのうち一種だけがここ山川竹山赤水花、赤水花っていうのはこの辺の、いや、坊の津、佐田、内の浦の4カ所に自生が認められ、日本における自生の北限地。ああ、北限地やわけ。どきゃ、ソテツは。あ、杖がほら、やって、やっぱ登りしようって。おったら、そこは、熊野主、4がな、熊野主権、主権の行場、行場っちゅうとか。うん、信号が湧いていた。強かったら前やったかこれ。力がボキッチンブルってこれぐらいでも刺したらどんか子供よ。子供よ。おるとな。大突っ込んだった。なんか薬水入れたぞ。うん。まだちゃんとしたところあるよ、こういうし。そこはだいぶ、あれよ、こう。ぬっちゃみんな元30セックルだけど、決まらないか。あら、ほら。うん、ほら。真ん中は神様のある組みちゃったな。端っこをこう置いて。残っちゃったかかな、もう。真ん中は神様があるんで、ちょっと見たかったかって言ったかな。まあ、まあ、いいな、それ。美しい山は、竹山神社参道舗装。あ、舗装せっちゃった、ほら。ずっとやろか。つうか、どこにやろ、ずっと舗装せんじゃったのか。あ、こばっせーの、こっから見る。あ、こう登ったのか。いけず登ったのか。エスカレーターがしちゃった。ここいやれ、竹まで行かないか、もう。うん、まあまあ、よかった。そうよ、いい子やれや。あ、こういう登りばっかりでも乗さんがよ。じゃっとや、今夜の雨だよ。こん角度じゃなかったもの。うん、どう見てもね。そから先やを、もう上げても。あっとかよ。あ、こりゃ、で、いかず登っとか。おお、修行僧が行った途中で、わぜ、どこ行ったちゅうか。もう、ロッククライミングじゃある前。まさかよ。あ、これ、いけず登ったかね。ロープが駆け足して、こう、登ったちゅうのか。わぜ、だから。
まあ、裏の方は、もう、舗装された系統が登りの道がこうあったりしてよ。ああ、山の中を。ここは、山を切っちゃって、ちゃんと。まあ、ここは、ちょっと、登ってみる価値ありかな。行こうじゃ、行こうじゃ。行ってみる、行こうじゃ。今日は、まだ雨が降りてけど。まあ、計画を立てましょう。綿密に計画を立てた上で、今日はちょっとやめておきましょう。雨が降りてけど、ほら。買い物だけにとって一緒じゃん。ソテツは終えちゃうだろ、ソテツは。おい、やめ、あの、おいすいだって、雨が降っとね。もう、わずせえぞ、あら。ほら、ソテツやっちゅう肝心とか、何もか終えちゃうやろ。どけよ。うん、山、あれば見てや、ほら、際を。葉っぱがほら、こう。どっかそこに。てっぺんもほら、ソテツにはどうや。てっぺんにちょっと左とか。あ、左上。うん。あ、じゃあ、ああ、ソテツじゃ、ほら。うん。あ、飛行いけんすよ、残ったのか。まで、裏、牛とメッカのところにこう、舗装した道路が軽トラが登っていって終わったけどか。いいだと思うな、あんなにいたもんな。いいと思うか。よし。今日はやめときます。今日は。まあ、次回、いつかチャレンジということで、ここは取っときましょうかね。ほら、ここ必死で歩いて行ってもよ。もしかしたら、じさんばさんが、お前だ歩いてきたかって。食いましたね。あ、食いましたね。電動カーで。あ、そうです。ほら。来いよ、ほら。受精位置。おぉ。来いよな、受精位置だぞ。こっからダメです。こばれしたとこや、ここ。うん、いや、こんまに台風で降っちゃうけど、だろうだから。おぉ、ざるか。ざるだ。あ、そこで。そう。横、ああ、ああ、ああ、っていうとこあるで、ほら。横、ああ、ああ、ああ、っていうとこ。ああ、ただだね。うん。まあ、まだここで捨ててんば。まあ、まあ、濃いやね。ああ、道が濃いし、ずーっと頂上で舗装せちゃったあればを、うん。行かないかも。行かない。行き横やこわ。うん。竹山を竹山でチャレンジ。はい。横で。はい、はい。横行こうじゃ、行こうじゃ。まあ、今日はやめてるな。心の準備が。やっぱ、愛見りゃ、あんかけ見りゃ、心の準備がいいと。ちょっと、綿密な計画を練って、横練習も必要でしょう。いらんってことね。横練習、いつもぶっつけ本番じゃってな。じゃあ、竹山がねえで。まあ、ちゅうことで。もう、楽しみや、ほら。下見ということで。うん、楽しみやに。な楽しみや。あん、竹山、どうするかかもねえよ、どこかこう。まあ、龍さん、しちゃいませんのか、じゃあ、でよ。しちゃいもんな。まあ、しちゃいでカメラもんな、しちゃかせんの。それが心配だ、今日。途中でね、途中でまたぐしゃっちったら、いいな、終わりやからな。ないし、手をついた。こたそでかちょっと。なんか、筆じゃないの。なんか、安いやん、ね、うわ、わからん。うわ、横に若いもんじゃん。安い。葉っぱがすごいわからな。わからん。あれ、後ならごめんなったのか。あれ、どっか嫌でって感じな。よう、若いもんじゃん。苔までほら。あ、濃いやろ、ほんなら、その、なんとかソテツってさ。知らん、そこあたりも。あ、じゃんな。山ん中に。じゃあいかも。もう、ちょっと、わからん。一種類だけちゅう、ほらな。九種類のうち一種類だけ、自生するちゅうで。あんた、さっきんだ、当たり前ねん。普通のソテツやろ、終わったろ、お前。ほんと、違うだよ、ほら、葉っぱ。これ、若干してんの。あ、学校に、あ、おったやに、中学校とか。あんたじゃ、で、あ、普通のソテツ。あ、ソテツ。鈴を作ったりしよって。ここ見た、見でな。うん。くりぬすてな。あ、オレンジ色のね。もう一種だけしか。一種だけやって。あ、じゃあいかもそりやかもな。じゃったやかもしれん。あとで、あんなんすけ、グーグルなんとかで見て。おー。よし。じゃあ、ということで、今回は、ここまでな。はい。次回。まあ、機会があったらね。うん、もう行こうじゃ。最近ね、ちょっと体力に自信がなかったから、あんま激したを。一気にドギギギレめまいが激したっちゅう。まずせえぞ、飲み物で。よっしゃ。じゃあ、行きましょうか。行きましょう。よし。なんか、笑くやってるからね。まあ、最初は笑っても、足がついてかせんなら、あいだ手袋を。
ちょっとほらもう途中で手が滑でいけたらいいな。もう来たぞ。おお、もう来たの。途中でまあ手が滑でいけたらいいな。そこを頑張ってよ。はい、何を持って、うん、心がないわけな。うん、知らん、わからん。頑張って。お、何段もうね、本かけわーに感心するわよ。何を持った持った。あちこちこう階段登ってきたよ。ここで買い物だけ登っただろ。皆さん、もうね、今ここでね、しもたち、イラン配信のせんなよかったって。もう前振りを配信してしもちょって、せんわけないかんのかな。もう実は今公開したわけ。もう公開の念に駆り立てられて、ああ、そう。